はい、皆さんこんにちは。今日はクリスマスパーティーの鳥の足それからこれは干し柿なんです。私が作った干し柿大きい干し柿でしょう。これちょっとね、日にちが経ちましたけどね、この1週間前なんかはね、すっごく綺麗なオレンジでね、ポタポタでね、すっごく美味しかったんです。これを柿を10個ほど買ってきて、外に干すとね、雨がかかるとね、カビが生えるので、家の中、日差しのいい家の中で作りましたね。毎年夫がいた時は夫が大好きだったので、たくさん作ったんですけども、もう夫がいないので、私の食べるだけ10個だけ作りました。ではこの干し柿とこのパーティーの料理を描いていきたいと思います。これはまず手前のお肉から描きますよ。はい、こんな感じで、ここでこうなって、ヒュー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 と、こんな可愛いのがついてますね。そしてテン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 と、ちょっと焼けた感じ。こちらもここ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 、ヒューヒューヒュー、ね、テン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 。そしてここに、レタスかサラダ菜かなんかをこう飾りましてね、ちょっとここにトマトでも置いていきますか、ね、ミニトマト。そしてここには、レモン、お皿、切り込んでいいですね。はい、この料理を作るのは大変ですけども、描くのが簡単です。はい、黄土色と茶色、茶色もちょっと、ちょっと焦げ色ちょっと入れようかな、こういうのね、ちょっとこうして適当に適当に塗りますね。全部塗る、全部ベタッと塗らない方がいいよね、絶対。も塗りましょう、ね、さあお肉が焼けましたよ。ここはちょっと白いので、ふわふわってちょっと白のね、こんな感じ。お皿もちょっと白いお皿だから、この水色をシャッシャーっと塗っていきましょうかね。それからレモンは黄色ですね、黄色。トマトは朱色。トマトは朱色。それから、レタスかサラダ菜は若葉と青草を少々で、パサパサ。ふわふわ。もうお料理出来上がり切ってね。切ってね。クリスマスパーティー切ってね。クリスマスパーティー書きましたごめんなさい、もう早すぎちゃって1分私ね、本当にゆっくりゆっくりお話ししながらね、書きたいんだけどね、もう絵手紙は1分で書くって決めてるのでついつい早くなってしまいます。はい、じゃあ今度はこのややこしいややこしい、この干し柿を書きましょうか。ここがね、こっちから書こうかな、この木がね、こう
書いたんだな。こうね。じゃあちょっと割り箸でいきますよ。これ邪魔だからここ置いときますね。さあどこから書こうかな。やっぱしこの木から書こうかな。このものを見て書くっていうのはね。そしてここに木の枝があって、そしてここにここに、ね、この紐があるんですよ。紐がこのまま上吊るしてますのでね、干してますので紐上行きました、うん、そしたらここに木があって、このヘタがね全部上曲がり上がってしまっていますね。ヘタがそれから上の方のこの皮が少々残っています。この皮が、それからこうちょっともうデコボコデコボコして、あ、干し柿作る時はねここのねお尻この皮取っちゃいけないって聞きました。こことここがつながってるから、この皮を取るとこれがスポンって上が抜けちゃうって聞きましたので、ここを残してあります。ここがちょっとオレンジ、ね、干し柿はね作る時ねなるべくね大きい柿を選びます。干してしまうとねなんか小さくなっちゃってね、あんまり美味しくないから。さあ今度向こうからぶら下がってるのですね、こっちですね。この子は枝がこうなってますので、まず枝をちょっと高さを変えるんですよね、干す時にね。ここでいい、こうしてこうね、でここに紐がぶら下がっていて、こう上へ行ってて、でこの結んだ紐がこっち来てて、でこれもやっぱりこうヘタがね上へね上がってしまってますね、枯れてね。それから少しこの柿の皮が残ってて、それからぐらいの長さね、ここに皮が残ってて、うんと、これ美味しいから皆さんに食べさせてあげたい。作るでいいよって感じだね。はい、こんな風にちょっと描きました。今度色がね問題なのね。これ木は茶色でいいと思います。茶色かオートでまず木描いちゃうか。木のここは白いんですよね、だから白く残しときます。ここも木、ね、ここも木、こっちも、まあ、ついでだから描いちゃいましょうね。こうかね。そしたら、そうね、水色でこの紐を描いちゃう。紐、これ紐だよって、まあ白いこのですけど、まあ、とりあえず水色にしましょうね。で紐が分かった。そしたら、今度若葉と茶色をちょっと筆の中で、若葉と茶色を筆の先の方、若葉入れたら茶色を筆の先の方に入れてちょっと置くだけ。そうするとまだ黄緑色も残っていますって感じね。そして皮はねまだね綺麗なオレンジ、そう綺麗じゃないか。でも一応オレンジね、朱色。さあここからがね、こういうね朱色に見えるところもありますしね、なんだこの赤いところね、ちょっと朱色入れていきましょう。下のこの皮も朱色、これねもうちょっと前だったらねもっと綺麗だったんですよ。それからそうですね、エンジン入れようか。エンジン、だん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 真っ黒けになってきますからね、これ干してるうちに。だから前はたくさん作って冷凍してましたね。ちょっと藍色も入れましょう。
灰色、朱色、あ、えんじと灰色、ね、冷凍してね、夫が大好きだったのでたくさん作って冷凍してね、ずっと食べてもらってましたね。そしたらね、もう夫が亡くなって2年になるんですよ、先日冷蔵庫の中から2つ出てきたんです干し柿、ああ夫が食べてたのだと思いながらね、うん、食べようと思ったんですけど、まあ2年も前のだからね、ちょっとやめましたけど、なんかこうぐっと夫を思い出す時間になりましたね。やっぱりどのコーナー行ってもね、夫が大好きだったものはね、やっぱりあの夫がいる時はね、こんなの絶対私だったら食べないわと思ってたのに、なぜか夫がいなくなってからそれが懐かしくって食べたいんですよね。不思議ですね。はい、こんな感じね、本物はもっと黒くなっちゃってるんですけどもね、でも前はこのくらいの色だったので、こんな感じで、じゃあ甘いよ食べてにしようか、甘いよ食べて、はい、こんな風に干し柿とパーティーのお誘いでした。はい、皆さん、いいクリスマスといいお正月をお迎えくださいね。今年も見ていただいてありがとうございました。また来年元気で会いましょう。